経験取得したばっかりだから仕方ないのかもしれないけど、メルカリカシマって書かれるとピン芸人感あるよね。楽しみレオザフトボールでーす。ね、メルカリカシマの転売コントみたいなね、なんかやりそうな感じがして、今となってはね、なんかカシマからバルセロナへの安倍の遺跡もなんかね、メルカリから楽天への転売感ありますけどね。というわけで始まりましたトークザフトボール、今日も楽しくサッカーの話していきましょう。今日はですね、やっぱりちょっとね、久保建英のことを取り上げないわけにはいかないだろうということでですね、まあ先日のアウディカップ3位決定戦ですね、レアルマドリー対、フェネルバフチの試合行われました。まあ久保建英、まあ72分ぐらいから交代して、まあ交代の人数多かったから、73分か4分ぐらいから出場になったんですけれども、本当出場時間が短いですよね。久保建英がまあ作っているチャンスとかインパクトに比べると出場時間が短い。で、日本人以外からもですね、レアルマドリーのまあ公式のツイッターにリプライが飛んでいる状況だと。ただこれをですね、まあ一緒になって使え使えというよりも、なんで久保建英使われないんだろうなっていうのをまあきちんと考えた上でですね、その検証結果に基づいて久保建英をですね、まあみんなで応援していけたらね、ストレスをためすぎずですね、まあ応援できるかなというふうに思いまして、今回の動画を作ってみました。まずですね、このフェネルバフチェ戦後の、ジダン監督の久保に対するコメントを紹介します。下部組織から多くの選手が我々に帯同している。まだ久保は、マドリーに来たばかりだ。必ずや将来的にチームにとって重要な選手になる。だが繰り返す、マドリードに戻ってからどうするか考える。本人とも話し合ってね、カスティジャでプレーしながら我々の練習にも参加するのがベストではないかと考えているが、チームの状況次第だ。彼はロドリゴやビニシウスと同様にとても若い、将来性のある選手、慎重に扱っていかなければならない。というわけでね、まあね、今は普通に比べられてね、あーっていう感じで聞き流してしまいますけれども、昨シーズン、レアルマドリードがですね、まあ不調な時期にですね、チームを引っ張っていたビニシウスだったり、50億円ぐらいだったから、まあ相当な移籍金でですね、レアルマドリードに加入したね、ブラジルのロドリゴ、こことですね、まあ肩を並べられる存在、彼らと一緒だよって言われてる、久保建英さん、まあその時点で十分素晴らしいと思います。ただこういう風にね、だが繰り返すっていう風に時短が言わなければいけないぐらいですね、久保待望論がまあ向こうでも起こっている状況なのかもしれませんね。で、そのカスティージャの状況、2部 B のチームなんですけれども、この状況をですね、まあ玉野潤さん、かつてね、アトリチコマドリーのユースで、フェルナンド・トレスと共に、プレーしたですね、玉野さんがですね、こういう風に語っています。2部 B の状況ですね、めちゃくちゃ荒いですね。というのも、もう20歳を過ぎているのにトップチームや、他の1部や2部のクラブから声がかからず、2部 B で埋もれたままの選手がゴロゴロいるからなんです。トップに上がることを諦めてしまった選手が可能性がありそうな若い才能を壊しに来る、悲壮感を漂わせながら、マジでやばかったですねっていう風に、まあ、体験談を語ってくれています。そしてですね、他のスポティーバさんとかの記事とかでも、セミプロ扱いの2部 B は度を超えた激しいプレーが横行し、なおかつアウェーのピッチコンディションは劣悪だ。ペレス会長の、グループは、久保が日本代表として臨んだコパアメリカでも十分に通用するプレーを見せたことで、わざわざ過酷な環境に身を置く必要性は感じていない。なのでですね、レンタルをするっていうバジャドリなんかからですね、オファーが来ていると。このバジャドリのオーナーが、かつてレアルマドリードに所属したブラジルのね、怪物の方のロナウドの方ですね。なんでロナウドがオーナーやってるんで、そこのつながりもあるのかもしれません。なんで久保建英を大事に育てる意味でも、まあ日本だとね、かつて小野伸二期待されていたんですけど、まあね、十分それでもすごいプレーしたんですけれども、ただ、怪我でですね、ちょっと順風満帆なキャリアを、歩めるような選手ではなくなってしまったっていうところありますので、久保建英をそういったところに、まあ、置かない方がいいっていうね、そういった考え方もわかります。ただですね、カスティージャの監督ですね、このラウールは別の考えを持っているそうです。適切なプロセスを踏ませるためには、久保を自クラブに留めておいた方がいいという考えに基づいている。つまりトップチームのスターになれる器の選手を無責任にも他クラブに預けることに反対している。カスティージャを2部に昇格させるという目標を果たすためにも、久保を自チームのエースに据えることを希望していると。これなんかちょっとリアリティありますよね。確かに荒いリーグではあるんですけど、久保建英の技術、特にコパアメリカでもね、あのピッチの環境の中でですね、劣悪な中で、活躍していましたし、バイエルンミュンヘンとかね、相手チームのですね、フィジカルが屈強な選手をいなしたりですとか、ニャブリをね、片手で抑えながらドリブルしたりですとか、そういった、フィジカル的に、非常にね、高いレベルを要求される状況でですね、テクニックを見せられたっていう、
久保の実績がありますので、そこの中心選手として久保を据えたいっていう気持ち、ラウルが持っていたとしても十分おかしくないと思います。でまあこういったところを総合すると、久保建英がですね、まあトップに残れる可能性っていうのはまあ少ない感じになりますけれども、それでもですね、トップに残った久保建英が活躍できる理由っていうのは、すごくですね、明確にあります。ただジダンが、スタメンで使わない理由っていうのも明確にあります。まあその2つを今回はですね、画像を使って紹介したいと思います。こちらをご覧ください。はい、66分23秒、左から右に攻める、まあ黄緑と言いますか水色のチームがレアルマドリーです。でですね、これ説明する前に、まず久保をどういう風に使うのか、先日ですねサイドに使えない理由、そしてですね、なぜ中盤に、ジダンが起用してるかっていう理由をですね、まあ動画で話させていただきました。まあその辺は前の動画見てください。でそこで一番ライバルになるの、今回の試合で言うと誰かって言ったら、イスコですね。ここにいる選手です。4-4-1-1、もしくは4-1-2-3。この4-4-1-1の、まあ、ワントップ下、このね、2列目とか 1.5 列目って言われる位置か、もしくは4-2-3-1の真ん中って言われる位置か、まあ人によってね、表現は、自由でいいんですけれども、そのね、中盤の比較的攻撃的な、相手のね、ディフェンスラインと中盤の間に位置するトップ下とか言われるポジションです。ここがイスコやってる位置でして、4-1-2-3 でも、左のインサイドハーフが高い位置を取って、右のインサイドハーフが低い位置を取ってっていうような、まあそういったパターンとかもありますね。逆でもありなんですけれども、まあ3枚の中盤でも2枚のボランチでトップ下でも、まあどちらでもいいんですが、その攻撃的な中盤の役割っていうのが、このね、今の、レアルマドリードの、まあ、中盤の人数的にもいいのかなと。で、そのイスコをですね、ライバルにするべきなのは、イスコに比べて久保の方がオフザボールがいいんですね。どういうことか。これですね、生配信中にも指摘したんですけど、フェネルバクチェのこのね、中盤の選手がいて、フォワードの選手がいて、イスコここまで降りてきています。イスコにいてほしい位置っていうのは、相手がハイプレスを仕掛けてきて、ボールの逃げ所がない時ならこういうに降りてきていいんですが、比較的味方がですね、比較的じゃないですね、もう明らかに味方が、ボールを持ってですね、前を、余裕を持って向けている時、こういう時は縦パス、くさびを入れられる状況です。ってなると、ここで、イスコが待つのが重要な、ポイントなんですね。それなぜかと言いますと、イスコが降りてくると、このね、センターバックがこうボールを持ち運べないですし、パスコースも塞がれてしまいます。またですね、イスコがこの位置にいないと、このね、画面には映ってないですけど、ディフェンスラインと駆け引きする選手が、フォワードが駆け引きしたとしても、それによって空いたスペースに次飛び込む選手がいなくなってしまったりするんです。まあ、いろんな効果がですね、攻撃的に、この相手に与えるですね、まあ、効果っていうのがなくなってしまうんですね、この位置にいると。で、もう一つ注目なのが、ここにいる選手がいないこと。このボールを回す上で必要なのはですね、縦パスを入れるくさびの角度なんですね。そういったところで、イスコが降りてきた場合ですね、例えばこういったところでボールを受けた時に、センターバックがちょっと広がって、こういった位置にいれば、イスコがボールを受ける相手の、フォワードがそれによって絞る。ってなりますと、そこでポストプレーのような形でこういったところにボールを落とした場合、くさびのパスを入れたり、サイドのね、広がったところで、余裕を持って、ボールを受けられるサイドバックに渡すみたいな。そういったこともあるんですが、まあセンターバックが広がってないプラス、イスコが降りてきてしまっているので、相手にとってはただね、視野の中で中央のね、あのブロックが、こう固まった状態で相手に対応できるっていう、すごくフェネルバチェに楽な状況になってしまうんです。で、こういったところを改善しなきゃいけないことを分かっていったのが、久保と、そしてもう一人選手がいましたね。こちらご覧ください。はい、レアルマドリーの10番、モドリッチですね。モドリッチと久保一緒に投入されました。素晴らしい連携を見せていましたね。もう久保リッチって感じだったんですけれども、このですね、モドリッチがここにね、ポジションを取るっていうのは、さっき言ったように角度が生まれて、くさびを入れられやすくなります。そして、久保いませんね。どこにいるか、こちら。はい、ライン間で待ってるんです。ここで待つことによって、もしもですね、モドリッチ、さっきね、降りていた、このね、こっち、もうロングボール出ちゃったんで、こういうね、ブレてる状況になっていますけれども、デラフェンテが蹴った後なんで、こういったところにモドリッチが降りていった場合、例えばダブルボランチの一角からモドリッチが降りていくと、ってなると、この選手がモドリッチについていったとしますね。ってなると、この、相手のね、フェネルバフチェのボランチ間が空きますので、ここに位置している久保にボールが入りやすくなる。ということは、ここでボールを受けると、久保が前を向いて仕掛けられますし、このね、ディフェンスラインの、選手とフォワードの選手も駆け引きできて、それによって空いたスペースにウイングも入っていけるみたいな、まあ、いろんな効果が生まれる。モドリッチが、低い位置で角度を作る。そしてその角度によってですね、生まれたコースにちゃんと久保が顔を出していて、相手にとってはですね、モドリッチを捕まえに行ったら久保が開くし、久保をですね、まあ開けないように捕まえに行かないとモドリッチがフリーで受けられるという、そういった状況になる。これをですね、前にも紹介した通り、ジダンはイスコに指示してるんですけど、イスコは、ボール触りたくて降りていっちゃうっていう、そういう癖があります。そしてこのシーン。はい、67分のシーン、これお分かりでしょうか。イスコここでボール受けています。また相手の視野の中入ってますね。そして、ここにルーカス・バスケスいますけれども、このスペース気になりませんか。
はい、このサイドバックのこの裏のスペースに誰かが走っていく、もしくはねここでボールを持ってこういうワンツーを、バスケス狙ったんですけど、バスケスがここでボールを持った時にですね、前を向いてこういったところにスペースにボール出せますので、ここにイスコがこう走っていくだけでこのセンターバックを釣ってここにスペースができますし、まあ、ボールが出たとして折り返してもいいですし、そういった相手の視野の中でプレーしないことによって様々な効果が生まれるんですね。これすごく大事なんですけれども、イスコやってませんし、ジダンの手の動き見てください。ここを狙えっていう風に言ってるんで、ぜひとも67分47秒のシーン見てみてください。じゃあ一方久保はどうなのか、こちら。はい、サイドは逆ですが85分のシーン、これお分かりでしょうか。ちゃんとねセンターバックとサイドバックの間のところに斜めに走ってボールを引き出そうとしてるんですね。ボールは出てきませんでしたが、自分が触りに行くだけじゃなくて、きちんとこのねマリアーノがいないときは中央から流れていって裏でボールを引き出す、そういったですね役割をしている。ここね、もらいに行く必要ないですから、中も空いてますしセンターバックも空いていますし、こういったことをですね理解してやれている久保建英っていうのは、僕はすごくですねサッカー IQ が高いと思いますし、きちんと評価していかないと今後のね、このサッカー界、日本サッカー界の未来を担う少年たちが、もうほんと足元だけ上手ければ、ドリブルとかリフティング上手ければいいんでしょっていう風に育ってしまいますから、こういったところをですね気にして動ける選手で、ここにボールが出た時に相手をかわせるとか、いいパス出せるみたいな、そういったテクニックを持ってる選手を育てるっていうのが日本サッカー界のためになると思いましたので、久保建英を使ってですねイスコとの比較で、ここ紹介させていただきました。ではここから久保建英が使われない理由、弱点のところ話しましょう。こちら、はい、一つ目はここですね。これすごいいい動きだったんですよ。久保が斜めにこっち走っていくことによって、この25番の選手を釣って、それによってマリアーノが、このねドリブルするコースが空きまして、そこからバスケスにボールを出して折り返しにマリアーノが詰めました。このね一発目の動きはすごくマリアーノを助けていて、自分がボール出されていても左利きなので左足ので折り返せるような走り方をしていますし、素晴らしいんですが、ただその後、はい、バスケスから入ってくるときにこういったところで久保が斜めに走るみたいな、そのね自分がフィニッシャーになる貪欲さ、それがあれば久保建英をもっとね時短が使わざるを得ない状況になると思うんですね。点を取ってしまうということですから。前にもね紹介しましたけど、例えばグリーズマンとかだったら一番大外に、このね自分の身を置いて相手の視野に入らないとこから一気に入ってきて、2人3人とね斜めに横断することによって誰のマークか分かんないうちにフリーになってるみたいな、そういった動きを久保建英にも求めたい。もしかしたらマリアーノのためにここを開けていた可能性もありますけれども、そこでねエゴイストにガーッと入ってきて自分がバスケスからの折り返しを決めてもいいですし、斜めに入ってくることによってこの選手がついてきて大外のスペースからマリアーノが入ってくるというパターンもあると思います。まあいずれにしろ、久保の場合ですね、ロドリゴにパスを出さないで自分で打つような貪欲さを見せたシーンありましたが、ああいったところは味方を使ってこういうシーンでですね、自分が最終的にフィニッシャーになるようなそういった動きをしてもいいのかなと思います。そして守備のシーン、はい、85分のシーンなんですけど、この試合ですね、まあ、70分過ぎからなんでよかったらねフルでも見てほしいんですが、久保建英が素晴らしいところは本当にですね、味方の後ろの状況をちゃんと確認しながらですねプレスの角度と速度っていうのを決めていますので、なので後ろの選手がすごい助かってる。自分がどの選手にマークつけばいいかっていうのを久保がね、走り方とスピードで教えるようなそんなプレスのかけ方をしますし、相手もパスを出したくない方の人にしかパスを出せないみたいな、なんで気づいたらカルバハルと久保とモドリッチでも追い込んでるみたいな状況生まれてるんです。ただそこをかわされた場合、このシーンなんかもですね、右から左に攻める黄色のチームのフェネルバクチェに対して久保がこうコースを切りながら寄せていくような、そういった守備をするんですが、次のシーン、はい、背中を取られた後なんですけど、このですね寄せた後にですね、自分のまあ背中側にボール運ばれた場合、まあね味方が連動してくれてたら久保のねその寄せも無駄にならないんですが、連動してなかったりですとか、相手のね、単純なドリブルの、まあ、突破だったりとか、まあ、そういった形で久保の背中を取るような、背中側にボール運ばれた時のプレスバックが遅いんですね。なんでそれがですね、まあ、去年、J リーグでですねスタメンをあまりね、取れなかったといいますか、 FC 東京から横浜 F マリノス行ってみたいなところの理由の一つでしたし、そこから戻ってきて FC 東京で右サイドのアップダウンの守備とか昔よりできるようになったんですけど、それでもですね後半はやっぱりそこの、守備にですね追われたりですとか運動量が落ちてきてプレーの精度が落ちるっていうことありました。なのでこういったですね、まあ、後半70分過ぎから出た場面で前に守備した後戻る守備のところでですねスプリントとかを使えないと、時短的にはやっぱりフルで使うの厳しいなって思ってしまうのは、皆さんも納得できると思います。なんでこういったところで前に守備した後戻って奪い取るような、まあラカゼットとかフィルミーノとかがやる守備ですね、そういったのをやれるようになりますと時短がもっとスタメンで使おうというようになるかもしれません。まあこういった守備を頑張るところがですね、バスケスとかにはありますし、現に時短の場合はですね、すごくフィジカルコーチっていうのを重要視します。
前ピントスっていうコーチを使っていて、すごくサーキットトレーニング走らせるメニューが多かったそうです。そのピントスがインテルの、フィジコになりまして、でその代わりに来たのがですね、っていうかジダンが引き抜いたのがフランス代表のフィジカルコーチなんですね。その、確か名前がですねグレゴリー・デュポン、まあ、そういったトップのフィジカルコーチを引き抜くぐらいジダンはですね、そのフィジカル面総力っていうところを重要視していますので、久保田キュッサがですねより長い出番を、獲得するためには、その部分特にね試合の中で露骨に見えるですね久保のまあ戻りのですねまあ遅さだったりですとか、サイドでの1対1での守備の粘り強さとか、そういったところを見せていかないと厳しくなる。アザールとイスコ両方使った場合、アザールも入ってるとイスコはですねそのアザールの分のサイドのスペース埋めたりとかする 4-3-1-2 の状態から、戻ってですね3人の中盤のところに、こう、降りていって助ける守備みたいなのを、前の時代の政権の頃からやっています。なんでそういったところをできるかどうか、そして前線の動きに合わせて自分自身が最後はフィニッシャーになる動きをする、この2つがですね久保建英にとっては重要な部分になりますので、今後ですね、まあ、久保建英のドリブルのテクニックですとかモドリッチとの、ね、連携とかも楽しむのもいいですけれども、もし使われない時にですねなんだっていうところを見ると、まあ、やっぱり久保建英のそこがですね、まあ、目につくようになると、ジダンにね不要なプレッシャーをかけたりですとか、久保建英加熱報道みたいなところをですねちょっと引いた目でって言いますか、まあ、分かった上で久保建英を応援できるかなっていうふうに思いまして、今回の動画を作らせていただきました。いいねコメントチャンネル登録よろしくお願いします。レオザフットボールでした。バイバイ。